走った、走った。生まれて初めての優しさが、ぬくもりが、まだ信じられなくて。どれだけ逃げたって、変わり者はついてきた。それから猫は絵描きと二度目の冬を過ごす。絵描きは友達に名前をやった。黒き幸、ホーリーナイト。彼のスケッチブックはほとんど黒ずくめ。黒猫も初めての友達にくっついて甘えたが、ある日、貧しい生活に倒れる名付け親、最後の手紙を書くと、彼はこう言った。走って、走って、こいつを届けてくれ。夢を見て飛び出した僕の帰りを待つ恋人へ。